の電車が出進しておりますが、現在は運転を再開しておりますが、現在は最大5分遅れで運行している電車がございます。この列車につきましても、反対列車3点間を走行いたしますため、反対列車の待ち合わせを行いながら運転となります。そのため、6時と無事到着までにつきまして、4分から5分程度遅れが発生する予定です。ご利用のところご迷惑をおかけいたしますが、皆様の目的到着までしばらくお待ちください。この電車この先、10時にて先を走ります列車がない人を連絡いたします。JR 浦和市長駅方面ご利用のお客様は途中でお乗りください。
ます。